いどうもこみです。さて本日は関西クラクラクラブからお届けしてまいります。ですね、クラン対戦リーグの中のアタックから見ていきたいと思ってるんですけども、今日のテーマはですね、見つけた瞬間全開確定、こんな村は中華式で攻めろですね。はい、ちょっと長くなりましたけども、どういうことかというと、中華式でやっぱ攻める場合、まあそもそも中華式って、広い意味ではペッカとスパリズを主力のユニットとして、で、そこにヒーラーをくっつけながら攻めていくようなアタックのことを、広く言うんですけども、そのアタックってですね、一般的に知られてるのは、どちらかというと、ウッドランチャーを使ってタウンホールの裏側からゴリゴリゴリっとこう攻めていくタイプだったりするんですね。まあ、割とこれが最近中華式と言われる中では多いんですけども、割と星1リスクがあるんですよ。だけど今日話すのはこれ、村見つけた瞬間にマジでこれやってください、絶対いけますからっていうねやつです。僕も日本一決定戦でこれ使ったんですけども、まあ大体気を使うべきは時間切れぐらいですね。星2が取れないってことはまあないですね。で、応用もいろいろ聞くので、ぜひね試してみてもらいたいというふうに思うパターンなんですけども、まあ、どういうやつか、実際見ながらいきましょう。今日合計4本、リプレイ見ていただきます。失敗パターンだったりもね、含めてやっていこうと思うので、今日トミーさん特集ですね。これいきます。で、どんなことかと言いますと、まあすごいシンプルにね、タウンホールがおでひで狙えちゃうやつですね。これ見つけたら、真っ先に今からやるパターンにはめれるかどうか考えてみてください。いや、これこのパターンはめれるなと思ったらやってみてもらってもいいです。はい、ぜひね、その価値があるパターンだと僕は思ってるんですけども、どういう風に考えていくのかっていうと、ポイントは大きく2つあります。1個は今言ったようにタウンホール、これがグランドオーデンのおでひで、折れちゃうっていうことですね。で、折っていきながら、ここ今壁開けましたね。ここね、壁開けたポイントがあるじゃないですか。この壁開けポイントに、対してユニットを入れていきます。で、ジャンプ1枚、ジャンプ2枚で、これを突っ切っていける、逆サイドまで突っ切っていけるかどうか。ジャンプ3枚使うケースはちょっとやめた方がいいです。時間がだいたい切れちゃいますんで、ジャンプ2枚でいけるかどうかってところを見てください。で、ジャンプ2枚でこの村いけるじゃないですか。ここに1、2と打つことができれば、ガーッとね、逆サイドまで、ここから入れていくペッカと、ね、スパリズ、あとはアーチャークイーンかな、こいつらが突き抜けることができるんですね。で、そういう形が作れたらタウンホールをおでひで壊す。で、壊しながら逆サイドには、バーバリアンキングと、あと10日兵舎ですね、これを流していきますと。こんな感じで、まあ、ババキンちょっと今中入ってきちゃったけども、本当は外周流した方がいいですね。これ流していきながら、ペッカとスパビズを主力部隊ですね、真ん中にこう流し込んでいきます。ここにもいますね、こいつら。で、そこに、ヒーラーがスイッチするようにしたいんですけども、グランドオーデンのおでひから、まずアーチャークイーン出すと、自然とグランドボーデンがアーチャークイーンの方にこう動きます。で、グランドボーデンが変な方向に勝手に行っちゃわないように、アーチャークイーンで呼んでから、ペッカ、スパビズっていう風に出していくと、まあまあ比較的ですね、ヒーラーがスイッチしやすい環境が作れるかなという風に思います。で、あとはもうジャンプの呪文、レイジの呪文をきっちり耐えていきながら逆サイドまで駆け抜ければ OK です。これだけですね。で、この攻め方をする場合って、まあ、好みにもよるんでしょうけど、僕はね、あんまりネクロマンサーを入れないかな。外周10日兵舎がいるんで、そこからホグライターとかね、あとはまあ場合によってはバルキリーも出すことができますから、そんなネクロマンサーで回収を入れるほど忙しくはならないケースが、まあ、割と多いですね。まあ、枠が余っちゃったら、ネクロ入れて少しでもね、時間切れのリスクを減らそうかってことは考えます。まあ、とにかくこの攻めでやっていって、大きな問題になってくるのはやっぱ時間切れなんですよね。ウッドランチャー型って結構攻撃力が高いので、ウッドランがね、もうそもそも攻撃してくれるし、ダメージ与えていくし、でジャンプの呪文も1枚減らして0時に、変えれるから、ユニットの加速度が高いんですよね。でこの場合ジャンプ2枚になっちゃうんで、ユニットがゆっくりゆっくり進行するというところで、なかなかですね、時間切れのリスクが高い戦術にはなります。なので、ジャンプ1枚でもなくてジャンプ2枚使
うっていうのが、まあ、自分がやる場合の、まあ、鉄板のパターンですね。ジャンプ1枚でね、途中そのなんだっけ、ペッカにレイジで壁殴り上げさせちゃうよっていうのもあるんだけど、あんまりね、何度もやってみたけど安定しないんですよね。どこをペッカが殴るかも、それ運がね、絡んできちゃったりするもんだから。なのでこんな風にジャンプ2枚が立てていくっていうのがおすすめなパターンかなという風に思います。2本目見ていきましょう。で、まあ、さっきの1本目もそうなんですけども、まあ、基本的に、ジャンプ2枚でグランドオーデンのオジジでタウンホールを折る、これだけなんですが、その中にもね、まあ、細かいテクニックはあります。まあ、ちょっと、それかいつまんで見ていくと、まずこれ、ヒーラーを出す位置ね。今、グランドオーデンの真上に置いてますけども、アチャ島のね、範囲っていうのをこう見ていくと、こっちから入っていくんだったら、ヒーラーここでいいですね、ここ。に置くことによってヒーラーがよりスムーズにこっちから来るペッカに合流してスイッチするように置くべきです。あんまり遠くにしちゃうとペッカにスイッチするのにその、ラグが生じたりとか、あとまあ最悪スイッチしないでしばらくグランドボデンを回復し続けるとか、アチャクイを回復し続けるみたいなパターンが起こり得てしまうので、あんまりおすすめではないかなっていうのが1点ですね。でもう1点は、今回の、まあ、この村だけではなく、さっきの村もそうなんですけど、こっから、キングトーカーを出すじゃないですか。トーカーを出していきますね。こういう風に。出していった場合、こう歩いていくんですよね。で、その時に邪魔になってくるのがこの部分。大体ね、こんな風な部分があります。外周歩いていくと。ここの壁、開けましょう。これ、スーパーボールブレイカーで開けるの超大事です。壁の外に、キングを歩かせるんだったら、きっちりとこのイーグル砲の区画に入れていくべきなんですね。今回のこの、トミーさんの攻めっていうのはキングがこの壁の中に入っちゃっているので、まあおそらくこれゴースパン、いや壁の外、外行ったな、行ったよね、行った行った行った。でこうなってくるとこの壁が開いてるか開いてないかで全然結果が変わるんですね。ヤクがね、一応殴り開けてくれるっちゃくれるんだけど、その運を天に任せる的な要素だったり、あとは、まあ、そもそもそこで時間がちょっとね、生じてしまうっていうのは良くないんですよね。でも殴ってるけどさ、これ、最後の場合、外周ぐるっと回っちゃうリスクも、まあ、あるっちゃあるわけよ。なので、あんまりですね、それに頼らない方が、僕はいいかなと思っています。スーパーボールブレーカー1体持ってくるだけですからね。スムーズにこのイーグル区画を壊していくことによって、中心部分に入っていった部隊っていうのが横打ちされない形が作ることができるというところですね。で、トーカー兵舎の中に入っているのは今回ホグライダー。まあ、さっきのワタ君もホグライダーですけども、まあ、形にもよりますが、僕もホグが多めかもしれないですね。もしもね、この部分が広かった場合は、バルキリー持ってきて一気にここを、殲滅していくっていうパターンもあるんですけど、ホグライダーにしておくことによって、その後ね、この十二軸角を越えた後の壁なんかも全部無視してくれるっていう利点がありますから、まあ、そういった意味で、まさにこれよね、こういうところ。ボムタワーとかね、殴りって、さらにその奥の迫撃まで回収してくれる。こういう能力が、ホグにはあるので、まあ、その点において、ホグライダーを基本は使うようにしているかなという感じがしますね。ではですね、ちょっと一本、ミスパターンも入れていこうかなというふうに思います。ミスするパターンとしてはこういうのがあります。これか、このような配置を攻めていくわけなんですけども、ですね、まあ、基本このペッカとスパビズを使った攻めって、アーチャークイーンが、ヒーラーが、途中でやられちゃうとダメなんですよね。で、それを気をつける。で、もう一個は、まあ、時間切れも気をつける必要があるんですけども、そのためにジャンプ2枚持っていった方がいいですよっていう話を冒頭しましたが、今回のこの配置の場合って、まあ、よく見るとジャンプがね、2枚じゃ足んないんですよね。1枚、2枚、ここに3枚必要になっちゃうんですよ。こういうのはあまりよろしくないんですね。時間切れになる可能性も高い上に、最終区画に投石機があるなんていう場合には、この投石機を、殴るのに壁殴ってからじゃないとできないっていう、このね、時間で、壁殴っているペッカだったり、まあ、あとは、アーチャークイーンとか、その辺のユニットがみんな落とされる可能性が結構高いです。なので、ジャンプの呪文で、反対側までがっつり、つなげていけないっていう場合にはこの戦術ねちょっと使うのを待った方がいいかもしれないですね。で今回もこちらから多分流していくんですけど、ヒーラーがこっち向いてますよね。こっち側につけた方がいいですね、なるべく。
まあ、あのアチャトーがあったりとかいろいろでつけられない場合もあるんですけども、ギガインフェルノの範囲もね今見ましたけども、壁際まで来てないんであったらグランドボーテンでアチャトーのターゲットを取っておいてから、ヒーラーはなるべく主力のペッカを入れる方面に出していくという方が、まあ、後々スムーズに、ヒーラーがスイッチしていって、アタックが、まあ、間違いなく決まりやすくなるというところですね。さあ見ていきましょう。ちなみにこれトミーさんの配置、じゃないわ、編成ってね、バルキリーを結構入れるんですよね。ただどうかな、バルキリーを入れ、僕だったらあんまり無意味には入れないかな。スパビズがいるんで、後ろから、スパビズが来てくれれば、まあ、スケルトントラップなんかも、スパビズが一掃してくれますしね。そんなにバルキリーめっちゃ必要かっていうと、まあ、そこは自身の好みで変えてもいいかもしれないですね。っていう気もします。ただ、回廊配置とかで、もう施設がぎゅうぎゅうになっていて、隣接しまくっているような場合っていうのは、バルキリー入れたりしますね。そうすることによって一気にバルキリーがトームレイジで、2施設同時攻撃みたいなのをもう連発してくれて、あっという間に中央部分を殲滅して、で、そのポイズン効果が切れた頃にペッカが合流して中に入っていくみたいな、時間差を生むことができたりするんで、そういう場合にはバルキリーを入れたりします。まあ、これはトミーさん結構バルキリー入れていて安定もそこそこしているので、まあ、しかもスピードを速める意味もあるのかな、もしかすると。今言いながらちょっと考えたけども。はい。なのですけども、まあ、僕は、あんまし入れないかな。で、こんな感じですね。ほら。中央部分で、このみんな壁の中でやられてるじゃないですか。こういう風に。やられまくっちゃってるので、このやっぱね、投石機と、相手のロイヤルチャンピオンで、クロスボウが、そのさらに裏から殴ってくるみたいなパターンにはまってしまうと、この区画で、ダメージ受けまくっちゃって全滅する。だからまあ今回のケースでいうと、ジャンプ2枚で、この区画まで到達することができないので、どうしてもできないので、こういう場合には今言ったターンオデヒからのジャンプ中華はやめた方がいいかなというふうに思います。はい。まあ、それをするなら奥側までスーパーウォールブレイカーで開けちゃってとかね、いう小技をいろいろ、まあ、使ってもいいんですけど、で、もう一本見るとすると、これかな。ですね、こいつは少し、ちょっとごめんなさい。少しまた特徴的というか、よいしょ。なかなかですね、中華式の中でも、なんていうのかな。タウンホールを取る場合だけではない、形もあるんですね。ムッドランチャーを使った形がさっき言ったもう一個ですけども、ジャンプを使っていくんだけど、2枚使っていくんだけども、タウンホールをデヒでは取りませんみたいなパターンっていうのもあります。それを見てほしいなというふうに思っていて。で、これはちょっとね、いくつか多分トミーさん的にミスがあって、それを、力でねじ伏せた感があるアタックですね。まあ、そこも踏まえて話をしていきましょう。このグランドボデンのオデヒ、投石までワンチャンおそらく見ていたはずなんですね。ギリギリここの、クランジョにかからないところから出していって、で、バルキリーで破壊を早めていってるんですけども、当然クラン対戦リーグなんで偵察ができてないんですよね。なので、テスラが生えてきちゃったりして、で、ここで結構時間取られます。なので、投石諦めるんですね。ただし、タウンホールこれ見てみると、ここね、タウンホールって、この辺りに入り込むことができちゃえば、ここね、ここに入り込むことができれば、この区画の外側からタウンホールをアチャクが射抜ける位置にあるんですよね。で、ここを利用してやろうっていう風に考えたのが、このトミーさんのアタックですね。アチャクの表面まで削っていきます。これ、レイジを使って、一発ですね、この投石まで折っていくっていう手もあったんですけども、それはやらない判断しました。もうここで1分かかっちゃってるんで、少し時間を巻こうっていうところですね。投石まで壊すのに1分半かけるっていうのはちょっと厳しいものがあるんで、まあ、だったらこっちのマルシ狙ってもよかったかもしれないな。で、グランドウォーデンをここで、オデヒ止めてですね、バルキリー、ペッカ、スーパー、ウィザードと出していって、で、この区画に誘導していきます。ここに誘導していきます。そうすることによって、アーチャークイーンがこれね、確実に殴ってくれるように、アーチャークイーンこっからこう出してくるんですね。クイーンはこっからこっち側から出しちゃうところでダメです。こっちにグーって回っていっちゃうんで、よくないので、ちゃんとタウンホール側に回っていくような位置から出してるっていう点は細かいけどお見事ですね。
まあ、その回もあってアーチャークイーンが、こ中央部分に入っていってしまうんですけれども、ここでねちゃんとタウンホールを殴っていってくれますね。これでタウンホール撃破という形で、そのまま、投石機まで殴っていってくれます。で中央に入っていった今度ペッカとスパビズ、これがヒーラーがね1体しかついてなかったんだけども、なんとかねロイヤルチャンピオンがそこに合流していくことによって火力を維持することができて突破、していくというパターンですね。これ結構ギリでしたね。フリーズナイスっていう形です。まあ、最後結構ユニットがチリチリになってるんで、あのワンチャン全部過去撃破されちゃうっていうケースもあるんですけども、あのそれぞれのユニットにヒーラーがついていたおかげもあってこのまま押し切れたというところですね。びっくりした、なんかすげえ、まあ、犬の鳴き声がするんだけど、これ聞こえてるかな鳴き声が収録入ってたらすいませんめっちゃびっくりした、何があったかと思ったああ怖かった。はい、というところですね。なので、このジャンプ2枚使った中華式っていうのはグランドオーデンのお出火で、基本的にはタウンホールを取れる場合に使ってもらうのが僕はベストかなというふうに思います。その上で、ジャンプ2枚で、ペッカスパビズが、突っ込んでいくポイントから逆サイドまで一気に、貫通させられることができるかどうか、そういうジャンプルートを見つけられるかどうかですね。これがまず1点で、まあ、それ以外にはグランドオーデンのデヒーパート、ここにレイジを使ってタウンホールの破壊早めましょうとか、あとは、ヒーラーを出す位置とか、まあ、細かいところはありますけども、基本的には、さっき言った、グランドオーデンのデヒーでタウンホール通るジャンプ2枚で貫通、これですねポイントです。で、今最後1本見てもらったトンミーさんのアタックみたいに、壁の外からアチャクイが殴れちゃいますよっていう場合には、こういうねジャンプの誘導の仕方をしてアチャクイに、タウンホール殴らせて壁の外からで、そこからもう一枚のジャンプで奥までペッカスパビードを貫通させていくみたいなパターンっていうのもあるので、まあこの最後の1個は結構その運要素がある、あまり正確に、なんだアチャクイがタウンホール殴ってくれるとは言い難いようなプランになるケースもあったりするんで、ちょっとね、参考にするにはリスキーだったかもしれないですけども、まあ、考え方としてはそういうことですね。まあ、そのあたりっていうのを、考慮に入れながら、どういうルートでペッカスパビズに、アチャクイを混ぜた形で、ジャンプで壁の中を歩かせていけばタウンホール殴るかなっていうところをね考えながら運用していってみてもらうと、まあ、割と成功してですね、確実な星2からの全開というパターンが作れていくんじゃないかというふうに思いますので、ご参考になれば幸いです。はい、というところでですね、本日は、確実に星2を取りながら全開まで持っていける確率超高い、ペッカスパビズ通称中華式ですね、これの、解説をいたしました。どうでしたでしょうか。参考になっていると思いましたら、ぜひグッドボタン、チャンネル登録してもらえるとすごく嬉しいです。僕が喜びます。また僕のチャンネルですね、タウンホール12から14まで幅広く、こういったクラン対戦の解説系の動画を扱っておりますので、これからもご視聴どうぞよろしくお願いいたします。では本日も最後までご視聴どうもありがとうございました。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。